はい、皆さんこんにちは。電動工具買取専門店ミッケの辻村です。今日ご紹介するのはこちら、高圧洗浄機 TW160GE という、ものにございます。フルテック製のもので、未使用品です。で、こちらホースとですね、すべてセットになっている、お品物を買い取りさせていただきました。こうした高圧洗浄機の買い取りも行ってますので、お買い取りのご相談をお気軽にお問い合わせください。どうぞよろしくお願いいたします。